皆さんどうもこんにちは、すももです。今日はお土産をいただいたのでそれを食べたいと思います。実はこれテイク2なんですよ。でテイク1で撮ったやつにちょっと映ったらいかんもの映っちゃって、いつも私結構あんま撮り直したりしないタイプなんですけど、ちょっとあかんもんが映ったのでちょっとテイク2でやらせてもらってます。でこれは水木しげるのお土産、うちのおばが鳥取県に行ってなんかお土産を送ってきてくれたので、お母さんがこれ YouTube で撮ったら映えるんちゃうって言ってくれたので撮ってみようと思ったんですなんか昔の絵柄で結構いいなって思いました。でなんか猫娘って私あんまそのゲゲゲの鬼太郎詳しいわけじゃないけど、たまに昔アニメで再放送があって、昔のゲゲゲの鬼太郎の絵柄はこんなんやったなって思って、たまになんていうか最近のゲゲゲの鬼太郎の絵を見る機会があったんですけど、なんか猫娘とかめっちゃ美人になってたし、鬼太郎めっちゃイケメンになっててびっくりしました。猫娘はやっぱりなんつうかこう妖怪チックなところが結構私は好きやし、鬼太郎もやっぱこうなんつうんちょっと気持ち悪い感じの方が私的には好きかなって思います。まあ、やっぱ令和になってアニメも絵柄変わるんやなって思いました。でテイク1では目玉親父食べたんですが、ちょっと4つあったのうちの目玉親父だけちょっと食べたんですけどもういいや、今度は誰にしよう、もうせっかくやから猫娘にしよう猫好きなので、まあこうあんこが別に入ってて自分で入れるタイプのもう中になってます。もう最近また暑くなっ、せっかく涼しくなったと思ったらまた暑くなって、もうついていけないっす体が。まあ、ちょっとあんこで回復したいと思います。あんこもあんま欲張っていっぱい入れたらぶちまけそうなので慎重に入れます。いやこれ黄色いあんこですねなんか YouTuber らしく面白いこと言えたらいいんですけど、あんま気の利いたことを言えないなって思います。あ、そうで最初テイク1でうまいこと言ったなって思ったんが、こういう風にお菓子もお土産のお菓子もただ美味しいだけのお土産じゃなくって、こうやってなんか YouTube とか Instagram とかで映えそうなお土産がやっぱ最近ってめっちゃ人気、もうやっぱり美味しいだけじゃ売れない時代になってるんかなって私は思ってて、でやっぱり今もう40手前になってきて、仕事をまあやっぱり探し求人とかチェックしてみてみると、事務職っていう仕事がやっぱり少なくなったかなって思いました。10年前の時はそこまで事務職の仕事が、まあ今やっぱコロナ禍ってこともあって求人自体が少ないのもあると思うんですけど、やっぱり体感的に事務の仕事って減ってるなって思いました。でやっぱりその事務だけの
自分のキャリアだけじゃなくてプラスアルファでなんか他にできることがないとちょっと今後40歳過ぎてきたら厳しいかなって思うようになりました。猫ちゃん後ろ姿。あ、それでちょっと新たな資格とかも考えておるところでございます。うん、1回目よりうまく作れました失敗は成功のもとです。麦茶にホットミルクを混ぜたやつ飲んでますおいしい。おいしいですうん、なんかはみ出てしまう、欲張って入れたらはみ出ました。あ、私はその事務職を今まで10年ほどやってて、でも事務しかできひんって思ってたんですけど、かといって事務職が好きかと問われればあんま好きじゃないなって思いました。で、今の仕事は事務だけど、事務職も職場によって全然違うなって思って、ただ思ったのはあんまり座りっぱなしが良くないって思ったし、実際結構昔は本当に座りっぱなしでもうずっとパソコンとにらめっこみたいなことが多かったんですけど、その時すっごい太ってたし冷え性だったし運動不足であんまりね、寝つきがやっぱり悪くて、今まで結構そのデパスっていう不安症、なんていうのかな、精神安定剤を飲んでたんですけど、まあ、それでちょっと寝つきを良くする効果もあって10年ほどデパスっていう薬を飲んでたんですけど、最近になってからデパスを飲まなくても寝落ちしてしまうようになって、やっぱり今の仕事って、まあ、事務仕事もあるけどずっと座りっぱじゃなくって程よく体を動かすことがあるので、やっぱり体が疲れると普通に眠れるし精神的にしんどいってことがないから、まだその体にとってはすごくいい仕事なんだなって思いました。そう思ったら今までもう事務畑でしかやっていかれへんって思ってたのが、ちょっと今回流れにその腰掛けっていう流れで今の職場に流れ着いたんですけど、そう思ったらいいご縁だったなって思いました。その結構そのいろんなところに出向いてやったりするのが最初は結構嫌かな、嫌やなって思った時期も、最初はそう思ってた時もあったんですけど、いろん今行ってるその薬局さんの薬剤師さんがなんか意外にやってみたら向いてることもあるんちゃうかなっていうアドバイスをしてくれて、
まあ、実際やってみたらほんまに楽しくなってきて、その時にアドバイスしてくれた薬剤師さんにほんまに感謝してます。今ほんまに、まあ、デパスをやめれてすごくその薬剤師さんも喜んでくれたし、まあ、10年もやめれなかった薬がやめれたのはすごく自分にとっては良かったなって思いました。うまく取れたのでテイク2で取れて良かったなって思います。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録とグッドボタンお願いします。バイバイ。